通りとね、わしの原産地はここでいます。それで、これは広島市ではありませんけどね、今わしのお宅の時は殿小島に今呉市になったね。わし今日から呉市になった。だけどで前温度町やった。その前は殿小島の早瀬とか、瀬の早いところ、ね、瀬の早い月なのに、このくらい、もうこれあるんだって、これぐらいの背の早いところで早瀬地なの、ね、それでね、そこへまただからそれで今って何年か15歳に昔高等小学校じゃない小学校6年で2年の高等小学校ですぐここへしてきた。その時もね6ヶ月ね、何も分からない。何でそのやり方なのね、誰もお坊さんが、ね、おらんけどね、それは子供の時からね、一番これ高松和であるね、これ出てるの高松和ではね、うちの村に見えたことあるね、小学校の4年生の時のほとんどみんなね、もうとにかくお寺ちょっと起きたらですね、我々普通のね、このくらいかもっとのとにかく超前ね、これやっぱハワイに連れてね、やっぱ前がっていうのはわしもああいうものお坊さんになってんじゃないそういうことですよね。で大体な大人いたら嫌がるのに何勘わけなとしまった葬式やったの大嫌い、今でも葬式は嫌いだから段階以外したい感じ痛くないで言ったらなんですよ、葬式のためにお坊さんがないってやった段階からしようなしみたいなだから葬式はされ他の人は葬式は喜ぶね、見入りがいいからね、見入りがそういうとこはお坊さんで、ここの一番最初に高等小学校っていうのがあったね、それね小学校ですぐ4月10日に日も覚えてる、これ入学式で、それでね寺町の上泉寺寺と書いてある、これずっと、ね、6ヶ月でこれこれ何で通ったことそれが始まり、それでなんですね、一番ここから出発点ですね、お酒の難しいこと見の何やからなね、やっぱり今で覚えております、そういうことがあるからね、華厳の上優とかね、有効上優し方で名前だけ覚えてやっぱりちゃんとこういうの覚えるってね、そういうね、何が縁があるんです。それでここは一番最初の何やな、一番母体一番母体やな、一番大事なんやな、そういうとこが始まりなんです。それでね、それからもう方何やの、ここへ見る方でも大体その島の土足店におった人もいいくれるね。土足店にここの若い方が土足店におるね、だからわしが年のったら分からんけどね、これみんなここは全部畑ばっかりだったね、畑ばっかり、今は初めてびっくりしたからね、畑の中にこれ赤ね、だからずっとね、これ今なんか日曜日だったかな、あれから立ちあったもんね、ずっとこうまっすぐいったもんね、それはね、今でもう全然分からないしまったねそういう覚えられるね。だからそれでもうこれで私90歳だからな、もう16の年だからだいぶなんかのみんなもう何やろ、大阪みんなそのうちみんな塗装店に言われてる、塗装店にわしはそのうちも塗装店が出とったんだけどなだからそれで秋門といったのに大阪にね、大阪に行って大阪でおりますけどな、大阪もね新中ばっかりのところですよ、ほとんど出身で和直は八尾市のところです。大阪東の奈良県の近くにもう八尾市でね、他の州一内出る人はほとんどないですね。とにかくね、他の州向こうはねちょっと変わっとる。幽山念仏師が近くに平野に幽山念仏師の本棚が
それがちょびっとぐらいあります。あとほとんど信州でね、大谷町も追い菓子が4部で西音が6部、それから西音がの大きなお寺がね、いわゆる学別院寺の検証地大きな寺もあります。それからところがね、やっぱり秋元の何をところが向こうは抜け殻なんですよ、空っぽで。ね、秋元も秋になったら空っぽになったら、だからお寺をもうシャッとしねえからボケてたらただ一般のね、今までから残した遺産をね、こう食いつぶってのはもうないになりますから、大阪あたりも食いつぶってないになっちゃって、ね、まだご本屋の神のお寺見た、ご本屋の方はダメなの。そう一つね、秋元の方のお寺さんも皆さんも一つそういうことを目を覚めていただけたね。だからね、いかにこれは秋の国大田舎やったらね、日本でね、このご本屋坂の言ったらね、日本でね、死刑囚の伝言が4つあるんです。それはもちろん戦争が済むまで、昭和20年で、昭和20年までに死刑囚の伝言が4つあるんです。これ全く偶然の一致のようなんです。その一つが広島なんです。広島のお寺もちょっとしねえかな、これ。ね、死刑囚出るには、ね、檀家に言ったら自分が責任持たないかな。あいつもありやっちゃって言うんで、この中田か。ね、死刑囚の伝言がね、4つある。これ偶然に一致のような感じ。あとの3つはね、北陸3県。福井県と石川県と富山県。ほとんど、これは今何ですか、昔は司法省やったの、司法省のちゃんとデータでいいと。ね、それの、どんなに、何と分からんそうです。たった一つ理由があります。浄土真宗魚中。北に持ってる。ね、こっちは秋元さん。だから、秋元がガラ空きになったらダメなの。ね。これ大阪でみんなね、新地はみんなガラ空きになった。で、ガラ空きになったらどけたの。みんな、ワールドの門徒の声がある。私はだから門徒以外にそうしてあんまり行ったことないです。だけど、正直決まってない。大阪の正直見るべきから正直喜ばねえかけだから正直はホームにある。めったにはね、檀家の以外はさえ行ったことない。ね、みんなホームにある。だからね、正直だけど、ね、それがやっぱり広島にね、石泉が出てくるね。あれ、石泉がね、広のね、長浜になってね、これ広の方がいるが、これやっぱり秋元を中心的に言ってる。それ石泉はね、あれの葬式嫌いだそうです。石泉のお弟子さんで、鎌上がりかね、これしてね、これと葬式嫌いな人ってね。葬式ね、だから葬式の方がそうです。あれはバカにする。葬式は従業員。大阪になったら葬式はみんな再配信です。ね、いや、なんでかね、いろんな文句言うんで、これ、葬式は先。わっとこに来たら、いらんこと言うな、ピシャッてやった。わしの言うときたらやって、いらんこと言ってやった。しまいこと言います、いらんこと言いますからね。ね、ごめん、福井のやるかつまらんこと言いますから。つまらんことからね、一切。みんな、葬式にさえ。情けないね。これもダメなんだね。みんな、葬式にもね、葬式はね、見えるやんやから。その従業員だから、そのはったがること喜んだ方がいい。ね、これが秋もこうなったためにね、これはね、一番大事なのは、ね、先祖からこれを伝えられたのに、一番大きな宝。浄土真宗の教えを中島君らと中東までずっと伝えてやることだよ。でもこんなとお寺のに。だから、この一番中心がここの学寮だから、やっぱり大事なんです。もう、京都の大学っていうのはつまらん。10杯とがらけに。みんな、聞いたら寝とるのが運ぶんじゃない。いる上に、これつまらん。だから、こういうね、小さいとこやって、小さいとこ。人間を起こしられる。で、それいかになっちゃったのな。ここに寺町の方が出られます。寺町の別院の前に宝泉墓ってやるね。
法然丸に入ったら、その檀家の方もいないから、法然丸に縁ということは、この方もよく知らんねんけどね、なんでな。この方は偉かったんですよ。この方が秋門と腰やったって言ってるね。この方には墓がないんです。今墓ばかりろくなもんじゃない。墓のいらんので。ご家さんも墓って言うとないんで、念の人もしたとないんで。墓は違う。私墓大嫌いな。本当に墓近い。讃岐の孫は石の下におらん言うた。石の下におらん言うて、また冬の寒い時水かけてもらって。水かけてバカ者がなんてことアホ墓場が違うアホってだねその方いらんねでそういう仏法の得た仏法がみんな向こうで悲しいことですよそれでねその絵をつけた墓いらんちゅうなんか絵に墓がないはずなんで火割っても墓ないこれが気持ちになっていけない墓ばっか違うからね本山にはもうダメなボケとるから墓近いとる金集めから関係あるかアホがの金集めご法儀っちゅうしねえダメなねご法儀にでそれからねそれでなんですのとにかくね絵を見て方がね墓あるいらんちゅでね何を嫌ったんですようにあんまり極端にないのね占いまじない迷信神頼みそれで半壊しを神様になってるからね半壊したらお寺焼かれとくなんですあれは寺がちらちょうど別にはいるなそれでやっぱ筋がないとやっぱりこの方はなそれでこれ迷信で徹底的に叩いただから秋元はね江戸あれ東京ってあっから流すからね何をかいね人間とじゃないそういうことでみんなぶらなんじゃない猫の年がどうだとかだからそういうことを一回言わさんのが読みてください読みてくだから秋元は素晴らしいもんだから実際の迷信はねそういうことだから日の終わりもないよ放課後もやんねよだからそういう伝統がこの伝統がね崩れてしまうとダメだそのね秋元特にお弟子さんを教えてあげたいな秋の実体土に10人の骨のある学者を用意したその一番上が大栄中大栄中これ45歳で血を吐いて死んでます結核だからだからその本棚にはね3回ほど問題がある安心上の問題それ一番大きな問題がね三号枠なんですよ11年間論争があった本山の首脳部が間違ってた3号だったで在野の方が正しかったでね、在野の一番中心なのはねこれ大阪ですがね道門っていうか取った道門のお寺はこれ見えとるかこれ今中津の中津のローの弟子か弟子はローのねこれが生徒だねこれね大阪はね産後がきつかったんだ大きい寺みんなほとんど産後だったうちの寺も産後だったそれもほとんど産後だった産後がね風当たりきつくてねどうも中津行った中津これ中津が盛んだったいかに大中より大阪空っぽになっちゃう大阪はね信州ばっかりだほとんどね勉強したらおらんのねお経ばけある死んだ人の顔奥にあってる今のそうでだから年を取ったばあさんがなばあさんいたら年を取ったんやからいや説明せなわからんからだけど悪く言うといずれあんたのお世話になるしこの場はケトラとか思っちゃうよそうしかとらんことやとにかく仏法いうのはね死んでからこうなったらダメなんで秋元もねお寺がね葬式屋に従業員になったらダメ大阪にはねまだ葬式屋にねちゃんとくっついてるもんねどこのもんとかわからんのがたくさんあります
品種だけは人ともね、よそからよけてもいい。これそこは葬式やったら葬式的なの。葬式が食って食べたでしょ。そいつの何も思うんですよ。よく葬式が舐められるみな。葬式がみんなさあ、しゃいしょ。渡けたらピシャッと葬式がね、いらんこと言うな、注意し一切からしない。そういうなんかつまらんの多いからダメなんだね。あんなことですよ。だから秋物とかね、これやっぱりそういうやっぱり数条ね、大阪のようなマネーズに大阪新地ばっかりだから。ほとんど話しないとこだから。ね、だから新地がないなったらもう教えになったら演技ばっかりかる。ね、演技活動。ね、雨が土砂降りでも今日大変じゃね。新幹線の上は結婚のよう乗っとる。ルブリン車用乗ってまがね。ね、雨が土砂降りでも何がいいか。一番いいはね、覚えてきない。自分の都合ねが一番いい。帳面つけたもんね。そういうとこでな、全く見えしんの腕の中のみんな。知らねえから。僕っぽいな、ただ、死んでからね。直すわけないじゃん。秋元はね、教えがしんといたんだよ。だから、教えがしんといたとか、これは秋元一番徹底したところに。ね、何かって言ったらな、まあ今はどうなったかね、布教師の方だもんね、ご安心をとかにはね、布教師を5点ぐらいのところです。今から安心はなくわからないの多いだろうから。ご安心をとかには、よそいたら安心なだまなことね。社会のために尽くすようなことばかりやるよね、あれ。創価学会方針もっとなる。だからね、秋物といったらここにそういうね、お坊さんを養成するとこがやっぱりここだからね。ね、もう流大地なのにダメなんだよ。10歩とかけて、お方の学生になったらお方半分ぐらい寝とるんだよ。みんな貸し状態になっちゃう。だからね、こういう小さい学校がいいんですよ。これ人間をこしらえる、人間をこしらえるのはダメなの。ね、人間をこれ坊さんは弱きょってもね、人間でもな本当のそういうことが大事なの。ね、そこでなんですね、一番一つ大事なことはね、秋元にとにかくね、慰安人のように厳しいところです。これほど厳しいところ。秋の国から慰安人から何か三号枠なんて叩いたのはこれ秋の国だから。大英地区だから。それだからやっぱりそういう何や伝統が残ってる。ね、大英地区だね、これな。9つの都市に寺町に宝泉坊にそこのねもうなんですね、英雲っていうとこへ英雲までこれは偉い方ですよ、素晴らしい方ですよ。英雲まで弟子なので、それで45歳で亡くなるんですよね。参考型の英雲までが参考になってね、何回もやりようたちね、大英とのそれで大英のその参考を叩くの。わしはこれでもう死んでも思い出して。それでそれだけの弟子をそれが45歳の地方へ行ったの参考を叩いてる。それが秋野君の伝統なの。だからこういうことにお寺さんそれにご褒美のおかげでこれはみんなお坊さんを楽にしてる。ご褒美はないなったら葬式と同じようなもんだよ。だからご褒美そのご褒美を植え付けるお坊さんを要する。だからこれだから大変大事な意味があるね。そういうことが一つね。それでね、これをね、一つになりますとな、今本来でもね、あまり力入れないけどな、社会のための少ないのことばかり言うからダメなんだけど、蓮如さんの一番大事なの。蓮如さんの生き方を学ぶこと。これご無常なんじゃないか。蓮如は今バカにするやほうから今から単二条がやかましいとご無常ばかりする。これは反対ですよ。ダメにしたんだ。単二条を見つけた蓮如さんだから。すぐ知っとるやつはな。蓮如が見つけたんだから。だけど蓮如が一番古いんだから。ね。で、単二条の清さめのご無常を受けた。単二条はね、文章が名文ですからね。だから高等学校の教科書に出てくるんですよ。名文だから。ご無常は違う。違
それは今ね、みんなお寺さんもちょっと本願の皆さんがね、これね、ご無事のパンですよ。一文不知の天という、天女房という。はい。ここへ、天の人はよくおらんの。もうこれは天でない卒業生。天言ったのに、大体インドの言葉で。天たちをね、パーリ語なの、パーリ語なの。パーリ語でね、パーリ語は日本語の字はありませんからね、パーリ語の字はね、イギリス英語しかありません。英語の字はね、字のね、マミと書いてます。マミ。マミっていうのは、あなたハワイ、アメリカに行ったと分かります。ね、マミ言ったらね、小学校の6年生ぐらいまでのね、子供がね、ハワイに向かってマミって言います。おやつのダーで言いますからね。それとね、上の子がね、小学校6年生ぐらい、下にまだもう2人子がある。それとね、子育ての最中の人はアマチュア。それが僕以上の大切ですよ。でも東京だからの、なんか言うたっても金やつの考えたらからのダメなんですよ。私は悪口ばっかり言うけど、ほんまにこれは秋元とそういうとこ皆さんの人欲しいもんみんな。ね、これはね、アマチュアだろうね。大体これ該当者はよくあるの。もう卒業生じゃん。もうおばあちゃんには孫も片付いたっちね。該当者。子育ての最中だ。男でもね、今働き盛りの最中になきゃダメだ。もう家によっても邪魔のような年になったらもうこっち送れよ。行き場がないからのお寺へ参ろうか。それはね、よそ行ったら金がいるじゃろ。お寺は余計なからの、だからそういうの哀れなもんですよ。ね、蓮如様の余ってくれる。子育ての最中の方なの。それからこれはね、だいたいパーリ語だからね、インドの言葉。サンスクリットにもインドの中の言葉。パーリ語ちゃんとアンマってマミとかね。マミったらね、子育ての最中のこと。ね、小学校6年生ぐらいの頃ね、お会いの方、マミちゃん。それからもう中学と言いませんから。そうと、上の子が小学校6年生ぐらいでね、下にまだもう2人子がある。この顔を見たらもう、手遅ればかり。男の方も定年退職っていうのもう一番ないかお寺まだまだ英語でパチンコまでは英語だな。こういう人がお寺参りな。年齢が違うんですよ。これ大事な。それでこれだけの若月の大きになったんです。なぜなら年齢さんの生き方もっと学ばねえかもしれない。年齢さんのね、8代目が継いだね。43年です。43年。ね、これは蓮如さんほどね、家庭苦を一生の家庭苦なんです。とにかく6歳の年にも母親に死に別れますからね。ね、親に死に別れる6歳かな。ね、それからもうママ母が死んだんです。ね、そのママ母がね。だから死に別れじゃない、生き別れじゃない。大体蓮如さんの方友の人しか福山のところは友ですから。だからそこが一番4つぐらいあるんだけどね、これ一番有力なの。だから友の本願寺って自習の寺、蓮如上人聖路の寺って書いてある。でも友が一番取られる。友って福山港です。でもそこの方が蓮如さんのね、だって常駐さんだったかな。常駐さんの本願寺の力ないけど、とにかくその間にできること。これは私生児なんです。私生児たら今頃言うたら怒られるの。どう言ったらいいかいの。だから本願寺の後続けてないんです。ね、だから正式の結婚した時はこの王元って男の子、これがつかんねやならない。それはやっぱりね、お父さんの存念っていうかね、遺言でね、遺言でわしがあとは年の次はね、
それで43歳から8代妻ね、それはね、とにかくそれから85で亡くなってる。でね、それから85のその間のいろんなのがありますからね、75歳の年ね、その43の時にはね、本家にはね、さあどこじゃろうかと。近所を聞いたら分からなかったんです。だってね、坪数が300坪です。私の手なのに3分の1もない。うちもちょっと広いですから。これの坪数が300坪だ。で、お堂がね、阿弥陀堂が5軒閉めで、それから御栄堂が3軒閉めで、とにかくそうやった。それがね、干渉の6年にある干渉の方なんて焼かれたんだけどね、比叡の荘へね。とにかくそれがの、例の看板そこな。ね、それが今の、ね、75歳の年の日本中しないと俺なんだから。この生き方をもっとみんな学ばないかんですね。社会のために突然のこと言うのに書けるにすぎないんでね、本当の霊能の生き方を学ばないかん。一個ね、今回には金集め関係とこういうことは考えない。霊能の生き方これを思ってね。それがどっかに霊能のに大体生き方はね、なんですね、これ皆ね、ご文章でしょ。もうね、漢字にかなついてました。目開けてみねえかなです。かなをつけにはうめえ人たち。かなをつけには漢字には読めえ人。これが大事なの。それが一番松ね。しかも特に霊能が女性に近いから女性に。女性は大事なんで。何かだろうな。交差でしょ。おやつのはね、酒ばっかり飲んでめったこうさない。だけどこれのこうする。だからみんなこうから移るんね。親は女性から親から母親から移るんです。だからこれ力でねえか。目のつけどこが違う。どうかこれ。ね、だからね、そのもうバーカと違うんで。子育ての最中、上の子が小学校6年で下にまだもう2人子がそれを甘ちゃう。こういうこともっとの知らねえからね。それがね、文字もろくに漢字だからかなをつけた。これ大事なんだよ。ね、その字は今からね、漢字で読めたらおらんけど、その字までね、かなつけ読めとったりしない。ね、誕生はね、誕生また今五分長が誕生やかまり誕生を見つけたら連絡なんだからそれと一人やどうなんだなぜかねことをしようじゃあ連絡が一番不利だから見つけられないでね一番五分長の骨になるのは新人小院小名法学ずーっといかれたこれもう一つは平霊合上ってこれ一つ平霊合上になる全部単勝か単勝に出てますよだから一番急所はねダンツとかそういうことが分からないねだから単勝は文章が見えるしかもこれはね教養のやつ教養のあるタイプゴムじゃ文字もしないとだからかなねこういうことの霊能者の生き方をね学ぶこと真似することは学ぶことは大事なんでねだから金をつけたらつけないようにと大事だからところとの霊能者のねこのご文章の筋が一貫で何言ったかこれ最初から最後までレベルこれが浄土真実はね年功じゃないかいこれからなおばあちゃんがな来年正月年間浄土真の平霊合上来年何年かい19年か平霊合上19年と書いてくる指輪にと書いてあるんじゃないかあとこ
これ今これみんな略言いましょうか、ね、ストライキの外で何でもいいな、何でも略言います。特にはね、近所にうちの近畿日本鉄道にがある、ずっとね、大阪名古屋まで一番長い鉄道、私鉄での言うたら誰もない、みんな近鉄今余計言うたら腹が減るからみんな半分いたみんなからこれのこれ平地じゃないか、ご恩者は全部これを収まる。これをとかんねん、社会のための側面がある、何あれ創価学会や天理教はもっと上手にやっぱりこれをとかんには浄土真宗して、これが楽しんでると思うから、14章15章は大事なんで、初めの10章が組み解く、13章はしまいまで見ないからね、これのこれどうかね、平成合上地略と平成じゃん、平成じゃないか、平成言ったらいつでも言うな、また臨終に対してことでだいたいこれいつでも言うとな、いつでも言うたい、いつかいつでもじゃあこれみんなここへお参りになってもお休みになる、貸し状態なの、貸し状態またこの次に聞かれてもらおうなんかこれいつでもありがとうないもんね。百貨店の品物でもいつでもあるか、そう目の色を変えて買いに行くとこなんじゃ今なの、いつでも言ったら今ですよ、ね、だからね、親鸞上人がなご本願に会う場合今しか使った、これは今がもう抜けてしまった、悲しいことだね。ご本願に一番僧侶の教行信条を全部決めたもんです。僧侶地中に行っていいんです。そう言ってみましょう。相方くして今会うことになる、今です。ね、だからね、これは化身道観とか言ってまいります。これは有名な三眼って言いますか。これは心のこれはまあ学者の要請それからみんな勉強する方ってお分かりです。三眼っていうところに18眼の前に20眼、10眼、20眼、18、20眼から18眼、そこで今戦略の眼界に転入して今です。仏法は今の話なんで、なんで向こうに思ってるか分かんない。蹴っ飛ばったりそのやつ見る。みんな向こうに思ってる。この世に弱いなのに結構今日思ってるバカがいる、バカが。何てことか分かんない。今の話だ、今。だから仏法には明日あるまいと単純に出ましょうね。明日はないんです。ね、明日はないんですよ。今。これまたな、今とみんな分かってる顔して分かったと思ったらおらんね。今言ったらもう今でない。いいとやと今でない。前出すんだ。これあれ中論ちゃんと書いてますいやこれ分かった顔しとってもね、めったに今とすんだね。今で今ないだろ。しかしご本願で今ってところの三月今やったらここいうことね。覚えてきなきゃ。今ここ一つの中論ちゃんって今ことか。わしはとけわしさがいたか。朝のそうやな、朝7時半ごろうち出たね。もちろん歩いていかへんのでじゃあこれ今どこのあんたがどこで今あったら場所をとくよ、これ分かってる顔で分かってるよくよらんねこれそれは中論座と書いてましたよな。わしごとわしごとかちゃんと三色バーバッと使ってますこれな。だからのわしごとこれ探すといいなわしごとこれが今なんで平寧なんで、ここが確かるか確かに決定するわけじゃない。おかしいのわしはまだ両聞いとらかダメたちはかダメでないの。今は臨終でも間に合いする間に合うとそれが言えねえもんよ。今日初めて聞いたけど
一回も来てない。間に合うと。ね、間に合うということに意味があるの。ね、どうか、これをね、一つになる。わしが聞くんが先やったら間に合う。口がご信じる、安心してこったら、こうなったらダメなの。聞いて安心してない。安心のできた方が先。聞いて大丈夫。大丈夫が先なの。だからこっちの方が手遅れでしょ。ね。だから最初に言うと、わしが集まる後がこの言葉待ってんの。こっちが聞くんが先やったら向こうにある。それ平然とする。これをとかたがねんのさんなの。だから今が姉妹でも何でか言ったらな。ゴムちゃんの入ってもたしなんからの、これはね、蓮如さんがの43の年に始める。それからね、2、3年、46歳から7歳ね、干潮元年から干潮2年かけてね、このね、飢饉年が2年続くんです。昔の飢饉年は大変深刻なんだからね、京都の町では8万人死んだんだよ。京都やっぱり都だからよく逃げたの。8万人死んだ。それは広島からよくおらったの。京都都だから8万人これちゃんとね。それでな、一挙なんじゃない。同時じゃなくて。一挙の例のつまり、20歳年が上なんだよ。しかし、一挙さんとこれは、ね、歌のやり取りしてます。ね、一挙さんが先輩なんだ。ところに、一挙さんがね、この上流隅からね、手のつけようがないんです。どういうところ見てるの？そこに一挙さんはね、私は蓮の弟子になるんだ。これ本当です、これ。ね、その飢饉年がゴムさん始まる。平定5年。これをとかね、新一のお坊様のね、ゴムとこれなんだ。この根拠が広い、これ、ね、この言葉は誕生学です。誕生は皆ね、関心してもね、ええこと知らんねえから。ね、そのもう一つは誤解される。誤解するのしかそうなの。ね、全うする。人事をそうするとよくないで、人事を待つこと来訪のありましょう。というか、平定5年。ね、それがやっぱりね、平定ってのはロケたらね、これはまた、お寺が置いとかダメだ。お寺は焼いたらええもん。余計な。ね、お寺やってね、いつでも行ける、どこでも行ける。百貨店の品物になってます。ね、百貨店の品物とか、ね、メールを書いた金おらんちょ。いつでも金さんいつも行けましょう。これでダメだ。ね、ところがね、いつでも行きたい、今行く。今、夜中でもの、いつでも行ったら夜中で行けます。今やったらどうか。これまた分かったことで分かったりそうなんで、今言うたらいい人やで今で、前と住んだでの。おかしいの。しかし、国会様はね、三冠の時に今つける。そうでも今つける。五本願の時に今つける。今はね、論証することはあるかないか3月でいらんけどね。しかし、今に、わしを男。わしを探したか。わしはさっきのテーマでわしはどこ行ったかっていうと、子供はどこ行ったか、主人がどこ行ったか、わしはこれ、わしはね、これがあります。助かるか助からんか決定することはこれそこしかない。これみんな抽象概念出します。抽象概念ってみんな、ね、今関係ないと思うんですよ。今ね、だからここへのはね、ご本願の場合は、ね、創造の時も三願で今です。で、今ってことに、ね、分かったようで分からんねえね。これ中論ちゃんと書いてある。龍とは中論に漢字も出ますね。だからわしを男、わしを下げたか。わしは下げたことないね。わしはどこの方に、わしは大阪にはいるけど、今どこにわしの男、今ここではない。そういうこと。探すこといらない。わし。これがなんでそれ平でそうなの。なぜかね、それがこれが点々なのが本願上です。この本願成就を教
姿で説明たんが浄土真宗の仏なんです。それから死人がもやるバカテレビっていうかろくなやつテレビやるやつやってきたりな本名みんな仏なの死人な人関係ないね。だから死んだらいらんのでこちらが渡りか関係ないの。悲しいことやの情けないことや、ね、こういう点はな岩国にありがたいぞね法律学者でスイカは広いわざこの人直接お会いしたことがある一緒に入ることあるこの法律が岩国にこれは有名な方ですよ日本で知らないのが六法全書から書いてあるこの人はね大変ありがたいって言っただからねいつもね公務所がなかったしね日本で有名な学者で六法全書から書いてある人です岩国の人です岩国のだからなこういうのがなかったその公務所になんでしょうこれ結論これ平霊合領だよね平霊合領もう一つ本願成就やってんだ本願成就だけどこれはねわしの聞くんが先にない聞く一つにはね聞くんがね確かる方が先になる確かにそれが先に届いてるからこの仏壇になるあんた方の仏壇もねお寺も同じことこれを死人がなったらやりたらいりませんねまあダメなんでこれこういうことしゃとせんやね死人に関係ない私が関係ない私が私がね私の確かる答えが手を出す先に届いていることは本願成就これこうなっちゃうよちょっと立とうかこうなってるこれやったらね歌ったら片っぽに見える片っぽに見えるねこれはね上のがね召喚の直命中なんです下のこれがねこれは南無こちらが両がこちらは赤宗で阿弥陀仏だから両方で南無阿弥陀仏で手の方はインチまでこれインチインターあったからこれお使いないのこれの宅急便がここから来るかいの宅急便が来た時に黙っておくか黙っておかんじゃろうちに家内を留守するから2人隣のうちちゃんとねハンコを持っとるねだからその宅急便が来た時にちゃんとハンコをつけようがいいじゃあこれハンコな何万道ってハンコなのそれ連絡が持っちゃってる往生の定めまにたる証拠これはねご文章でも読まねえかもね語っとったんなのかなそれでご文章の一番長いやつわしの父親はずっとご無沙汰だからだからねこれは印象のことで4条目の8つです長いとも長いとも子供の時のこのご文章がすまんにあったらご飯食べられない何もお腹空いててもねその間頭さえててね父親いつも言ってくる出たのよよくねご文章早いことは穴かしくがコンコンって一番あれか穴かしく一番あれか穴かやれることでご飯が食べられることそれ一番長いやつなだからこれねあるかいのこれ出さないかんけど映画の力これ抜けとるな合唱でね何ではね5条揃ったのね4条目の8つですでねお加えの章っていうこれはね若年さん頃から特に出した余計ですよね23通話にはあれ24通話にはないです23通話には出てくるねなん
からね、8つからピックアップしたものです。これなんて出てくる。いや、これ大事なんだよ。さっぱりそれをの、これはね、一番こういうとこを目をつけたのはね、実のさんです。実のさん、これはね、霊のさんのね、5なんです。これが後ついたんです。実のさん、これ5なんです。ね、実のさんがね、霊のさんのね、76歳の時に後を継ぐんです。ところがね、実のさんは嫌がるんです。ね、大体5分章はここから始まらないから。霊のさんの自分はなくてね、だから実のさんがの、そのね、実の文が一番古いんです。それでね、実の文が嫌がるね。なぜ嫌がるか。わしはお父さんの後とってもついていく自信がないです。それなんか43の時に発熱で75歳だった日本人しかないです。そのうちも新幹線なかったね。飛行機もないんだから。ああ、これやるんだ。日本人しないはないんだから。ね。それからね、なんか九州までみんな、自分でみんなお手伝い行ってますからな。だからね、自分でみんなお手伝い。秋の国もお手伝い行ってるはずよ。だからね、だいたい霊の方はね、姫路までが行ってるね、足は。亀山のとこじゃない、姫路あるの。赤は西の端の。東は5級席に回ってました。とにかくね、大阪って自分で回ってる。で、それで日本人なんでしょ。だからわしはお父さんのとってもついてくるじゃん。それだけの、ね、日本人しないつもりなんだから。そしたらね、蓮さんが怒るんです。お前なんで嫌がるかって。ね、そのことをね、考えること。俺の通りやなくて、すぐ考える。俺のね、書き残したお文は本当なんだよ。で、おいはそのつがまた、俺の書き残したお文をね、これをね、末の末まで伝えてくれと。これ以外に浄土真宗はないんだとこ言い切った。これ実なんだっても整理した。これ縁のということだよね。息子がちゃんと言ったもん。これだから集める。それで、これもね、少年さんから実のさんね、実のも少ないけど、少年さんからでね、石山戦争からあとこの東大本願で日本中しました。本願で14代の若女っていうの時代から日本女子だから古いのは若女本願若女ですよ。でこれは東大本願お東も同じなの。それで6代そっから妙高に生まれたんです。単直は妙高に出ませんね。妙高にが全部ゴムした。江戸時代でも昭和でも昭和でも最初にあれ妙高にもみんなあれよね。あれゴム書が出たもん。でゴム書をバカにしたらダメな。ただね、ゴム書の言葉がわからないんですよ。これはお寺のこと勉強しない。だって室町のね、俗語覚えて俗語覚えたら一般の庶民が俗語ね、で蓮の学でゴム書はね、それ庶民が対象で庶民もね、門にも知らん漢字やったらみんなかなつけたじゃん。ゴムだけでね。可能をつけには読めと大丈夫。これが大事なの。本願でこういうこと皆さんの入んないから金集めから考えてダメなの。わ口ばっかり言いますけどこれのどうかこれそういう人にね、どうかこれね、一口で分かるように浄土真宗の要を分けな。ね、だから実のに要するに俺の書き残したお文をこれ以外に浄土真宗はないんだから。これを末の末まで伝えてくれと。それが、ね、それで実の母です。実の母はね、その通り、息子の縁によって集まり、それで現在形した。それからそこから戦国道乱に100年が続きますよ。ね、小野さんがどこからもうの。それでね、徳川の家物ぐらいから量が安定しました。そしたら西本願に東本願にずっと日本中を復旧したんです。だから西本願で一番の若女本願一番です。あれは安定する。お東も同じね。そこから妙高に生まれたんです。妙高にいたのはね、偶然じゃないんですよ。それはゴム書が貼ってられた。妙高にいたらね、形が変わったらこれはね、世界の人が頭が下がりますからね。
ね、ただ浄土真ばっかりなんでしょ。何かったのな。鈴木大説ということなの。鈴木大説もしないとこれ、だってお東の方だ。カナダの人です。ところが日本人で一番英語うまい人です。誰が英文学者でもおらんぞ。何か英語で全部読めるそう。夢を見る。英語で夢を見るってのは俺それだけというかね、奥さんがイギリス人だからね、それだけで英語なんかした。それがね、教業史上英訳と英訳見ますとね、やっぱりシーク大生が一番信用できる人。英訳はに本会の訳なんかあまりよろしないです。シーク大生はね、それだけ英語わかる人やからね。だからその鈴木大生がね、朝の最中、海の世界紹介だ。世界に紹介だね。だから世界に人がね、なんとつまらんだよ。頭を下がる。ねえ、バカでやったのは。ねえ、さっきの生涯。生涯だったら、字は知らないから。ごもちょうの反対持ちやったね。読めるか知らんねえから。それと人まで文字も知らなかったらどうかこれ。世界の人が見て踊ること。そう言ったから。だから、ごも情報承知はずなんです。ね、世界の人が頭の中。ね、世界の人、宗教学者も驚いたんだから。ね、そういうのはね、これはね、なんですね。ゴム書の何だけど、今そうで、そのゴム書はね、結局は平寧語でも平寧語でってのお寺が死んだらいらんお寺や、俺の死んだお寺焼いたらええねん。いらんもん。今これね、平寧とは今いうことだ。ね、助かるか助からんかっていうのは、今ここしかない。だから、教業神像もね、本願には今ね、相方として今、三願っていうのは今の戦略の今ね。俺今言ったら、みんな分かってるか、これ分かってる人はまた。今言ったら、もう済んだってやる。いいとやと今ないだろ。前のとこ済んだってやろ。ね、また今の、ここよ。これ中論ちゃって今ここ。今こうやったら、どうか。わしを探ったか。わしはさっきまでもこれ今どこやってるかという。わしがおるところが、これ、平寧暴力、助かるかと決定。何で言ったの？本願成就。助かるを先届いた。気分が先ないんで、それが本願成就。それをね、五文章の言葉でいきます。この五文章に、これが、秋の国がな、ここからエレンまで起こってきたんで、これ、秋の国がこれを叩いたんですからね。この五文章に、これなんですね。この、助けたまえこと。これがね、最後の元になるんこれ。助けたまえ。ね、助けたまえるこれ、ゴムチャレンね。このね、みんなルーツっていうのは元を知らんのです。だいたいね、助けたまえはね、浄土宗の言葉なんだよ。ね、何も五千物語にな出さでね、法然さんの孫とも言うとそれは違うんです。ね、浄土宗の言葉。浄土宗のね、石料理の言葉です。これが一番強調するんです。石料理。石料理のね、こういう本山でこれ。少量研究。これは場外文書2回出ました。学者っていうのは勉強専門でな。わからん。ね、これはな、ね、これ、少量研究。これは場外文書2回出ました。これを略して条件軸。これはね、蓮如さんと大変関係深いんです。蓮如さんはね、大体なんですね、奥さん、ね、一番最初の奥さん、料理をしましたね。これはね、
ここのお里がね、伊勢貞親っていうんです。そこの菩提寺がここなん条件が。ここね、本家にはね、貧乏ですからの、食うに食いかねるんやからね、長男だけでみんなね、子供はね、みんなそこを置いたんです。2番目の権力にやったらそこなんだね。ね、これ上下に出てきますからね。そういうのでね、この関係が非常に深いんです。ここから来る言葉です。これが強調するのが、この助けたまえな。どういうことかというと、こういうことなんですけど、広いうちにお庭があります。お庭に、お庭に一つ池があります。普通の何やらしい庭の池やからの、そこへ3つか4つ来るの。男の子が5人しょうがい。ワンパックだからの男の子はね、そこ遊ぶと落ち込んだね。それ子供やから、背が低くから出られんね。ほとんど、どっかったら、何が母親台所で仕事をしようね。あと母親に向かってね、お母ちゃん助けてくれるのよ。これは言うと何とないの。大きな声で泣いてからね、お母ちゃん助けてみましょう。これがナマンダってな。わかりやすいやろ。ね、助けため助けた。ナムっていうのは助けてくれっていうな。お母ちゃんとあんなさん。だからね、外親の見えたらすっとできめろ。それは心臓によく口声なもち。ね、それが私のそのご無常の背景になっちゃう。そういうことわからんからね。とにかくそのお母ちゃん助けてくれたら、子供がお母ちゃん助けて言わんには親じっとしとるんだから、仕事しようんだから、離れる。だからこっちがお願いすると。それを助けた方がいい。ね、これこれ分かっとったら何十世でもさっと解けるんやけど、そういうの分からんからね、場外国者なんかやっぱりね、これはなかなかね、そういうのでね、助けためたらそこから来るんや。で、これは場外ちゃんと出ますからね、だから助ける。ほとんどこれをね、どちらもね、念のがね、助けたまえばね、君はね。これはね、2箇所でね、頼むっていうのは、蓮如さんの奇妙はね、で、五回答の会社がね、2つ直命ところで、新順ってあります。ね、もう一つ、その中に来案もありますけど、とにかくね、このね、直命でこの奇妙っていうのは、新順っていうなんです。大手のままいうことね。福はらと福は前と大手のまま。だから、消耗がありに来た。こっちのも入らん、大手の前に。大手しかないんだから。ね、それがそれ奇妙ね。それをね、助けたまえも、助けたまえがね、だけどね、今、天理教が使える、天理教が。わしに教科のしつこい。じゃあ、思われし、これはうちのがこれはやっぱり河内のこれ大阪東までからね、やっぱり天理教はね、どの村の天理教のその教師がね、天理大学の先生聞きに来たことあるんです。おみきさんっていう、おみきってばあさんが言ったらこれあれ教祖やからな、おみきさんいつもごぶ茶をやったんです。だいたい紳士だから、本場だから。だからそれでな、助けたらここからもう間違いなくごぶ茶だった。ところ、わし相談にこうまで来る。助けたら、こっちが先になる。こっちが先になったら助けてくれてみる。浄土宗の会長みんなこっちが先になる。こっちが助けてくれへんって言ったら、ね、そしたら何万だもじゃ助けてくれてみる。浄土宗やったら。そしたら、ね、おじゃが大きい声で唱えると聞こえますよ。じゃあ、このはね、一条理が特に強調する大きい声で。何万だもと何万だ、ごめんこれじゃ聞こえんだろ。親と話ね。それで、ね、唱えたら、それはね、浄土宗か。ね、そこは浄土宗が助けてくれてみる。ところ、寝るのはこの言葉をひっくり返した。寝るのさんは両方明らかにあるんだけど、わしが先やったと、わしが後だ。それで頼むって言う。頼むはね、
絶対ないでしょ。だから当てにするにも上手に使ったの。だから教託中ね、おまかし。ところがこれこれと一個なんてこれ塔というと一方向してる。二度と畳の塔なんです。これイコールでないね。どっちもじゃ奇妙なの。そしたら助けたまえが奇妙なのに、こっちの方が先ない。わしの方が後なんです。こちらは先でない。だから職悪か縛れがこっちの受け持ちなんですよ。その何十年聞いても受け持ちするかい。だって目を開けてよー聞いてるとが立ちこい。困ったもんねの。目をつぶっても困るけどみんなこっちが先なら修正がある。本郷だから修正がある。修正がそれが20万年な。20万年だったら常識なんだよ。何が常識か言ったら今から猫もしゃべる宗教になる。みんな知らずにような宗教って言うのはこれ聖人にやつる宗教ってこれがこれはね仏教で共謀というのが大体ね。だけど今違うんですよ。宗教って何これ役を大きいで書いて大きいで0時なんですよ。これは英語もドイツも同じスペルですよね。あれリーター再びリカーネって言いましたから語源はね結びつくんですね。結びつく語源は結びつくんです。結びたら結婚しまう。結婚一人も結婚できるかでしかも男同士の結婚いないだろ。女と男じゃん一質的なもんです。だからこれもねほんでどっからこれどこの宗教でもだったらそういうのもね結びつくんやからね。あんたらもう毛がもう壁がえと思うねこれな片っぽは嫌やったらうまいこといかんもんね。一回泣くことやってみない決まりかこの娘さんに人を言うてあげたら喜ぶ時の話しめほうがいい。そういうご経験のある方は見ようがいいね。わしもお寺のもう息子によくちょっと時々頼むことある。これ男はね気に入ったのね。今からだって男はおとなしいんだから女が嫌やっていけるか話を待っての話すんでそれから女がボンカにそれで結ばんやだから信じたら助かる唱えたらみんな離れた。これが宗教です。英語の霊力ってのはそうなの。霊の結びついた。だから信じる。信じる場合はね神様寝てるどっかのおばちゃんよう見とるね寝てるね仏なんでもみんな信じるやね祈るの寝とるね。寝とる人かこれね神様出たから寝とる人かほら引っ張るもん引っ張るもんじゃーんって引っ張るから宮島やったらあれこれ引っ張るから寝とるね。こっちが向こうには向こうにやつじーっとしてる。この仏法なんでもないのね。如来尊号人十法とやられる名門者が儒行中積仙だったから行に儒行の道にあげた。儒行言ったらね覚えとる国なんだ。だからこれ何万ともする信ずる対象に名詞動詞なんです。動詞だから行間です。行間はね動詞なんですから。それから死んだじゃん広島にないのこれ姫路から西の東の方にねこれ一般の大工のうちに真ん中の5本では5本でこれは南無阿弥陀仏ということを押す形です。
仏壇の正気を持つ。これは死人がめだったらやったらいいね。意外なのを考えてだから我々が意外なの宇宙なんかないです。鏡になる。あの方らみんな死人になっちまう。関係ないです。霊能さんがだって意外な外まで測る必要ね。迷ったら必要な感じ。ねえ、なかなかね、これみんなわけわかんないね。だからこれに国の昨日人と向けくれたりここらはないよ。ね、いいかかった。いつでもどこでも誰にでもお前が俺から先に届いたの。だから逃げ場所隠れ場所。逃げ場所だったら超日学校つが日本語。これは新ラジオ特に超日学校に2回出ました。ごわさび最初と五条だの姉妹出ました。これね、姉妹がね、88ので書いた。これ最後の。三田如来名号とこれが最後の80。これ見たんですよ。だからね、超日学校でこういう感じで超日学校表示ありましたよ。これがまあさっぱり化け物だね。超日学校だよ。おじいさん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 。広島はおじいさんの半分が当たらないと。何お月さんが半分しか当たらないことないよ。6個でところが地下鉄に降りてる。地下鉄の大阪発地下鉄ばっかり。地下鉄が一日中仕事したら分からんだよね。今日は雨だ言うても天気で分からない。隠れる場所も逃げる場所もありました。隠れる場所逃げる場所なくて妙子逃げる。これを喜んだね。でもこれが完全なブレーキになる。今ブレーキがないのよ。これ金からのだからブレーキのなんか浄土真宗の盛んとからブレーキあるから犯罪が少なかった。今秋物とかガラ空きの秋物だったらこれダメなのこれ。ね、何かだろう。ついでにまあしゃべんない。戦争がしまった。これ司法省ので間違い出てる。司法省今何ちゅうかやろ。昔は司法省って何ちゅうかやろ今。司法省昔司法省やったね。裁判なんですね。司法省やの今どういう法務省これな戦争すまでのデータを調べた人も死刑支部の電気が4つあったんです。これあたりで秋元聞いときなりよ。死刑支部の電気が4つあった。これは間違いないです。でその一つが広島県です。だから秋元から秋なったらかんでこれダメなんだよ。わしは京都だからしっかり言うとこでもいいな。これの秋元から秋なったらかんない。信用ないんだ。で広島の人だから嫁さんやろうかって言ってんだよ。それだけでいかない。ね、ちょっと死刑囚が出たって4これに広島県だ。もう一つはね北陸3県。福井県と石川県と富山県。間違いないんですよ。またこの4つの県がないからこの共通するがたった一つしかないそうです。これ司法省の浄土真宗様になっちゃう。北陸持ってる。だから秋元がガラ空きになったらあかんのとかちゃんとねでもお寺様の葬式の従業員になったらあかんの。ちゃんと元のこの浄土真宗の教えをね浸透するように力入れないから。ねこれのよくこれがなんですね。死刑囚が同じこと大事なことなんだよ。これまた行きますとこれ広のところ広のあれな日本一のマンスやったんや。日本一のマンスの広でプレシーこれやっぱりこれ平等心が盛んないんだ。だからこれなこういうことを考えると大人たらの我々のこの真宗教をね末の末まで伝えてやること、ね、人間が論文偉いやつね信用しろとの違いなの。どんな総理大臣だったらノーベル賞もたんでも
信用を失ったらしまい。信用を失うのはいっぺんにすぐいつでもできる。ね、取り返すの大変なことやろ。その信用をね、失うから、ね、これが一番大事。このね、ご法がね、なんで言ったの、このね、ブレーキになるから。何万だとブレーキになる。右側に単車に去るべき公園と環境下で何するか分からんからお坊さんでもないこと何も今朝かけてもないことの環境下で何をするか分からんのもちろんそれがブレーキやない道徳教育やね道徳これはね道徳は瞬間値だいたいね英語でモラルありましたモラル倫理やったらエトスがエシカしないあるいは習慣じゃない、ね、習慣がねどうか大阪の習慣とこれだいぶ違うんだ広島だいぶ違うだけ習慣がこれな隣村との違うこと習慣値だから相対的だから相対的なここへ通じないでしょね何万だか社会でも通じるいつでも学校でも誰も通じるそれがどうかねちゃんと届いてるんだから聞いて届いて届いてることをこれそれで平でございます救いの答えがちゃんと届いてるそれは本願によるそれをね天皇様が助けたいね届いて何で忘れ拒絶これだけ聞かれても羽つけられるあんたくっつかない羽つけるだから何万男性すると届いとってなんだこっちこれ届いたのに拒絶に5つが届いたこの拒絶が初めの2つはね無関心です誤解って言われてるね初めの2つは無関心まあ今無関心が多いのだからテレビがねこれろくなやつだよねこいつ蹴止めたねこいつね仏教のだね信じが多いでしょいいかこれ仏壇にため知ってる仕事には微妙関係ない師匠がないとこダメなのみんな仏壇に仕事の関係一つ関係ない私が関係ないお前がおるとこはどこに先に届いたのそれで臨時関係だから今が臨終でも間に合ったの死の壁を越えたくなかった死の壁から何もノーベル賞と思っても死の壁出られるの子育てにこれ超えてる答えが往生という死の関わりこの答えにはちゃんと届いたんだからこれ豊からないねだから地区の宝はみんな持ってる人だからこの公文書に宝生中で宝生中この高松町の宝生中あれ今ついてるか子供の時にも父親がいつも読むとこれ読むねこれな宝生中宝なねなんかこれなね棟梁の宝は何万だと聞こえないからねこれは宝ないだから死の壁を越えるんだから今臨終者やっても癌者やっても用意がない臨終もそうしも用意がないこれが取られちゃうそれで控えていただいた今ことそれを平でございますこれを問えたのが蓮如さんさっぱり分からないもっとね生きとるやだねこれはな生きとるやだねブレーキなのねこれはブレーキは今あるな車にあたかた車に見た方までブレーキの期間これ乗れるか自転車でもブレーキが乗らないやってみない嘘やったらやってみないの今ね悲しいことはブレーキの総理大臣が総理大臣ここ決めたらいいねで総理大臣もねこれはねブレーキが効かない何しちゃったの道徳教育の人道徳だろ道徳これモラルってないモスって日ハ語のモス
どこだろう、週刊誌、週刊誌、広島の週刊と大阪だね、違う、まあ、浄土真宗ばっかりだけどな、大阪もやっぱり週刊違うね。ね、だいぶ言葉もちょっと違うのね。だからね、週刊言ったらここの村だけあってもこれ隣で通じることがあるよ。道徳するね。ところがの、なんかこれね、でまた道徳をね、このなんですね、これをね、良心ってこれが道徳からこれはっきりあることでね、良心で言ったら道徳を言いつけなんだよ。ね、良心って良心ってのはね、お寺へ参るおばあちゃんよってしょっちゅう言ってる。これ歌詞状態一番なら政治あたりはもっとこういうことって、いやお寺へ参らないに考えられん。安くにばっかり参ったら考えられん。悪口ばっかり言われるこれのお寺への参らないかん。みんなわしは誠心誠働いて嘘のかっぱなの。人間単純しゃるべき行為があったら何をするとも限らないもんじゃ言うとられるもんなんだからね。そこへかかるブレーキないでしょ。道徳はもうブレーキにならない。このブレーキが何万ドルです。だから何万ドルってのは恥ずかしいんでしょ。ブレーキだから恥ずかしい。君らの人はね、恥ずかしい人なんだよね。まだね、恥を恥ともしなくて無残無理だけど、恥ずかしい存在が恥ともしなく恥ずかしい二重の人になってる。ね、これブレーキがかかる。ブレーキがかからんに何ともわからんね。ね、だからね、このお念仏のはね、本当の人間で生きることだよ。しかも、死の壁を越えたものだから。これだからね、これをね、我々ね、諦めたから、親鸞聖の霊がね、この宝をね、私たちに伝える。それで、このね、法を承知だからね、これをね、これを浄土真宗をね、やっぱり正しく伝える人をこれ守って、要請いただくとは大変だよね。これだんだん秋がガラ空きになったらいかん。秋を中に見えないからね、広島の人だからっていうの信用できるんだよ。それだけでいかん。だいたいそうだったんですよ。広島の人だったら信用する。広島になったら怖い人になったらダメです。そういう人ってね、その一番骨の中やっぱりね、浄土真宗の教えがね、骨の中。これは一つの死んでからの葬式の道具にしまったら、何やか一つしっかりこれ一つね、こういうちゃんとね、お坊の養成する、しかも大事なね、ご法要のことを伝えてくれるお坊の養成するんだからね、これを一つしっかりね、秋元をね、ガラ空きにせんように一つしてもらいたいと思います。どうぞ。少年一流のご関係の趣は信念をもって本当せられそう。その夢はもろもろの情報を投げ捨て、一心に無駄に奇妙すれば、私の眼力として仏の方より往生は事情をししめたも、そのくらいを一年おきに無少量死ぬたも釈し、その上の正明念仏と如来我が往生を定めたないし、ご恩公人の念仏と心べきな穴かしこ穴かし